これは家の横の竹林です。この入り口の辺にこういう白い塊がありますが、これって糸状菌なんでしょうか。これが糸状菌だとしたら、この竹林だけじゃなくて、この上の畑の方にもあちこちにこういう塊があります。この辺もそうですね。こういうのもそうですかね。糸状菌っぽいですね。これはいらなくなった全自動洗濯機をばらして取ったものです。金ちゃんプランターをやろうと思うまでは、ただ単に土を入れてじゃがいもを作るつもりでしたが、この間金ちゃんプランター見て、それにしようということで、これで金ちゃんプランターにします。ただこの横の穴はこんなに開いてると乾燥しすぎるので、中からビニールでこの穴を塞いだ方がいいようです。枝で土が下に流れないようにしてます。ちょっとなんか少ないな。まだ太い枝を入れて、その隙間を細い枝で埋めますが、ちょっとなんか量的に少なそうなので、もうちょっと取ってきます。こんなもんでいいかな。
この太い枝の隙間を細い枝で埋めます。入れすぎ？まあいいや。ちょっとカラカラだから、この段階でちょっと濡らした方がいいのかな。もう長らく雨が降ってなくてみんなカラカラなので、ちょっと湿らせます。初めてなのでこれでいいかどうかは分かりません。たっぷりかけても下がスカスカなのですぐに水は抜けると思います。ここで土を入れてしまうと動かせなくなるので、植え付け場所で土を入れます。そしてこれがこの間作った竹炭です。それとこれは有機石炭です。結構土が乾いてるのでちょっと湿らせます。
竹林で集めた四条金と思われるものも入れます。
まだ1月の末でまだまだ寒いです。畑も凍ってて金ちゃん畝はできません。それで金ちゃんプランターを初めて作りました。まだ3月ぐらいまでは寒くて市場金も動かないらしいので、3月以降数ヶ月経ってどうなるか楽しみです。バランスが悪いので後ろは尻尾で支えています。